スポーツアイ ESPN がお送りするワールドカップ直前スペシャル CAF アフリカンカップオブネーションズ第21回のアフリカ選手権、今日はカメルーンとギニアのゲームをお送りします。解説はおなじみの宮澤ミッシェルさんです。今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。ワガドゥーグのスタド、ミュニシパルという会場で行われます。これがグループ A 一次リーグになるんですけれども、はい、これがお互いに2戦目ということになります。そうですね。3戦戦います。1つのグループに4チーム入っています。すで、はい、に1勝ずつ挙げているカメルーンとギニア、今日のこのゲームは大きいですね。大きいですね。勝った方は、はい、そのままグループ出ますねということですね。はい、はい、どちらも落としたくない、できればその勝ちたいというよりは負けたくないと、そうですね、いうゲームじゃないかと思いますが、はい、さて今コイントスを行った審判、J リーグファンの方はお気づきかと思いますが、今年98年の J リーグファーストステージで笛を吹いているキム・ヨンジュさんが、今日のレフリーです。お知らせの後キックオフです。98年の2月11日16時キックオフ、グループ A のカメルーンとギニアのゲームをご覧いただきます。このグループには他にブルキナファソとアルジェリアが入っています。さてまずカメルーンのメンバーをご覧いただいていますが、はい、ミシェルさんが注目しているのはどの選手でしょうか。やっぱ10番ですか。そうですね、ええ、ムボバ、向こうではウンボバですけども、ね、ウンボマ、はい、選手の活躍と、あと右サイドにね、一人リゴベールソングですか。ソングですね。この選手の上がり、うん、非常に世界的にね有名なんで見てみたいですね。そうですね、はい、94年のワールドカップにも最年少で出場したリゴベールソングは現在フランスのメスでプレーをしています。10番のエンボマは、今更ご紹介する必要もないでしょう。ガンバ大阪のエンボマですね。そうですね。そして一方のこれがギニアです。ギニアは76年に準優勝をこの大会でしていますが、さてギニアのメンバーはどうですか。ギニアはなんといっても10番のチチカマラですか、フランスでプレーしてますけどもね。最近ギニアは世界いろいろ広まってますよね、プレイヤーがね。かなり広まってますね、はい、ナイジェリアに勝ったり。そうなんですよね。そうですよね、これからのチームですよね、うん。ギニアはそのチチカマラ、今フランスのオリンピックマルセイユでプレーをしています。はい、ギニアは初戦にアルジェリアに1対0で勝ちました。この時の決勝ゴールを挙げたのがゼッケン9番のオウラレです。カメルーンは初戦、ブルキナファソに1対0、この時のゴールはアルフォンス・チャミが挙げています。98年の J リーグで笛を吹いているキム・ヨンジュさん、42歳、韓国の会社員の方です。この白いユニフォームがギニアです。ゼッケン10番がキャプテンマークをつけているチチカマラ、この選手がミッシェルさんの注目している選手の一人であります。非常に今日も、アフリカらしいカラフルな、ね、そうですね、色使いが観客席にも見えますが、とんでもない色が出てきたりすることもあります。実はまた映像がですね、一部乱れるという、多いですね、申し訳ありませんが、若干国際映像ですので映像が乱れることもあります。お許しいただきながらアフリカ選手権をお楽しみいただきたいと思います。それも楽しみってやつですね。楽しんでもらわないとね、もうブラジルの放送なんかだと回線が落ちちゃっても全然平気だという、そんなことじゃいけないんですけど、そういう時はラジオに変わってるわけですね。そういう形で、そうですね、会場でもこう、ラジオを楽しんでらっしゃる方いらっしゃいますけれどもね。こうロッドアンテナをこう伸ばしたり、引っ込めたりしながらですね、角度を変えながらってやつですか。そうですね、なんか食べながら見てる人ったら少ないようですね。白いユニフォームがギニアです。右にエンドを取っています。そして、緑を基調としたユニフォームがカメルーンです。98年、ブルキナファソで行われています。予選を突破したのが16チーム、ここから4つのグループに分けられて、4チームずつ入ります。そこからさらに2チームずつが、次のステージに上がることができます。84年と88年に優勝したカメルーン、カメルーンがどのくらいのコンディションでこの大会に臨んでいるのかというところが注目の、今日の試合ではないでしょうか。ジャンバンガ・オンゲネ監督は現在指揮を取っています。97年の7月から指揮を取っています。現在の監督は違うんですけどね、はい、ワールドカップに臨む監督は違うんですが、なぜ交代したかというのはですね、
この大会を見ていれば分かるというのを一応ヒントに、あるわけですね、しておこうと思います。モハメド・カマラです。さて左エンドだったカメルーンのキックオフでゲームが始まっています。さてミシェルさん、このゲーム自体はですね、どんなところを楽しもうと思ってらっしゃいますか。はい、中盤から特にね、前スピードある選手多いんでね、で、まあ、アフリカの特徴、一本のパスで破るっていうのは結構ありますよね。相手の裏をついてくるっていうね、本来はつないでいくんですけども、その時のね、一本のパスが出た時のその身体能力の高さといいますか、強引に自分のものにしてしまうっていうね、スピード感ね、こういうのも見てみたいですよね。トラップの仕方自体でもですね、はい、だいぶ違うんですよね。後方に大きく見えているのはカメルーンの旗です。こういうパスがね、こう通るんですよね左サイドからです。チチカマラ、まあ、シュートは外れました。2列目から打ってきました。ゼッケン3番のアブドゥール・サラムソーです。サラムソーはもう上がり目のハーフですよね。そうですね、どちらかというと左の前目から上がってくるタイプです。19歳です。今みたいなポジションだと日本の場合はすぐサポートに来た人に落とすっていうね、まあ、鉄則に近い基本通りのプレーするんですけど、アフリカ勢はね、特にギニアでした、ギニアはもう勝負に行くんですよね、相手もね。それはね、ちょっと前のサッカーに戻ってるような感じで、非常に面白いんですね。面白いといえば別な視点になってしまうんですが、例えば19歳というテロップが出ましたが、はい、手元の資料では、27歳になっているというですねあ、そうですか。この辺も割とアバウトですね。まあ、サッカーの本質はそんなとこじゃないよというふうにして見た方がいいのかもしれません。ギニアのゼッケン2番モハメド・スイラです。エジプトのイスマイリアというチームでプレーをしています。ワールドカップのクオリファイでは6試合に出場したというディフェンダーです。このように画面が時々乱れます。決してアンテナの仕業ではありません。こちらの国際映像が乱れております。ご了承いただきたいと思います。シュートはおーいい場面なんですけどねなさい、これは我々も同じですから、しっかりとここは、サリオ・ディアーロが抑えています。そうだ、キーパーの話を忘れてましたね。カメルーンの注目のプレイヤーの一人はやはり、ジャクソン号ですかね、はい、ゴールキーパーの、ね、世界的に有名なんですけども、そうですね、もう30超えてます。34歳ですね。4歳ですか。これはディアーロの方なんですが、まあ、ジャクソン号は現在スペインのデポルティーボ・ラコルーニャでプレーをしています。エンボマですね、はい、白黒ではあります。エンボマも本当は、ネイティブな発音だとウンボマだそうですけど ね、はい、パトリック・ウンボマ。ウンボマはワールドカップのクオリファイでは大活躍をしまして、6試合に出場して4ゴールを挙げました。右サイドからウォーメが中央に一旦戻します。カメルーンはチャミ、そしてエンボマの2トップです。ルーツボール、カマラがヘディング、もう一度これをギニアの選手が取り返しましたが、タッチライン割ってしまいました。切りに行ったのがトビー・ミーエボです。セロ・ポルテーロでプレーをしています。ポルトガルのチームですね。モハメド・カマラがこれからスローイン入れます。これはカメルーンの応援団です。試合が盛り上がってから踊るなら分かるんですけども、試合が始まる前から踊りますからね。多分始まる1時間以上前から踊ってるんじゃないでしょうかね。血の中に流れてる血の中にリズムがあるんですね、やっぱりね。そうです、踊りに行くんですね、彼らの会場に ね。サラムソーです。スルーからね、エンボマ狙いましたけど、そうですね、ああいう発想がね、なかなか日本にはまだないかなという、はい。ゼッケン10番がおなじみのエンボマです。この青いシャツを着ている手前の人がジャンマンガ・オングエネ監督、カメルーンの監督です。90年と94年はこのカメルーンの代表チームのアシスタントコーチでしたが、97年の7月からこのカメルーンの代表監督に就任しました。
まあ、この放送が流れている時点ではすでにもう代表監督ではありません。ロングボール左サイドからですが、エチが落としたんですがキーパーに行ってしまいました。左サイドからアーネストエチ、コトンスポールでプレーしている22歳のやはりハーフの選手です。まあ、左のサイドと言ってもいいでしょう。はい、スタンド見ていても楽しそうですけどね。そうですね、ワガドゥーグーにあるスタドミュニシパルからカメルーンとギニアのゲームをご覧いただいています。カマラです。モハメド・カマラ、ひときわ目立つ選手ですん で、 そうです、ね、一番初めに覚えられる選手じゃないでしょうか。髪の毛の色はね。そうですね。リゴベール・ソングがこのフリーキックを蹴りそうです。もうソングも世界のヤングプレイヤーという中でね、はい、これからのスターの候補の一人に挙げられている選手の一人ですけれどもね。強引な上がり、そして帰りも早いですね。はい、これロングスローインなんですね。勢いをつけずにすごいスローイン。でも彼がそのスローインを入れるってことはもう分かってるわけですよね、はい、誰も近くに行きませんでしたからね。そうですね、もうそういうパターン、フォーメーションでしょうね、審判はすぐ近くで見ていました。これフランス語になりますね、今のね。アレレリオン、まあ、不屈のライオンということで、まあ、別な言い方だと、インドミタブルライオンズという言い方もあるそうですが、カメルーンのニックネームですね。あれあれってフランス語でさあ行け行けみたいな感じはあるんですけどね。あ、そうですか。オレオレか。なるほど。まあ、フランスの植民地だった時代もあるという国が多いんですね、アフリカはね。遠方はフランス語、もうほとんどフランス語で喋りますよね。あ、そうです。彼はフランスでのプレーもありましたからね、はい、パリ・サンジェルマンですとかね。ギニアの、公用語は、まあ、言語はフランス語、はい、あとは部族語になるんだそうですね。カメルーンもそうですね、フランス語、 そうですね、そして英語がともに公用語であるというところです。カメルーンが独立が1961年、そして、ギニアの方は、大統領が無血軍事クーデターでギニア共和国という名前に国名を変更したのは1984年のことです。独立自体は1958年のことでした。右から左に攻めているご覧の白いユニフォームがギニアです。現在はバンゴーラがボールをキープ、縦に送りました。オウラへ、バンゴーラ、いいインターセプトですね。そうですね、エチ、しかしもう一度取り返します。また左サイドからカメルーン、エチワントラップして残してターンしてのシュート、エンボマからチャミ。エンボマのワンツーっていうね、ええ、ストレッチを使わずにね、自分でね逆にターンしていきましたね。はい、チャミのゲット、9分です。先制したのはカメルー。左サイドからエチ、中央に戻してエンボマ、そして左サイドからチャミのシュートが決まっています。さあスローでご覧いただきます。中央がエンボマのポストプレーですね。逆にいいターンをしてね、はい、スペースを空けといて、まあ、シュートはしっかり当たってなかったと思うんですけども。ゼッケン9番がアルフォンス・チャミです。チャミは第1戦に続いてこれで連続ゴールですね。絶好調ですね。さらにまたチャンスでしょうか。クリアしていきます。ソーマハのクリアボールがメインスタンド側のタッチラインを割っています。さあもう一度ゴールシーンです。この畑が非常に良かったですね、その後パス&ゴーで遠方が出てるんですけども、カメルーンが9分に1点を先制しています。ゼッケン7番はチタング、マークしているのがカマラです。まあ、カマラいっぱいいるんです。モハメド・カマラ、
投げますよね。投げますね。楽々ああいったスローを入れてきます。チャミのシュートはブロックされました。ファールを主張しましたがルーズボール。エンボマを追いますが今度は右サイド、ディオベート、クロスを入れます。キーパーのソンゴー、ジャック・ソンゴーです。このソンゴーという選手は大変なあの人格者なんだそうですね。もう国の英雄みたいなもんですね、まあ、あの特に人種差別ということに対しては、いろいろ働きかけたり戦っているというタイプの選手 で、ただ今年、ね、スペインリーグでその人種差別発言が、まあ、代表のイエロー選手からあったということで、まあ、ソンゴーと揉めているという話も聞きましたけどね。非常に足元が深くて柔らかいです。エチのシュートですか、浮きましたね。アーネストエチです。コトンスポールでプレーしている22歳の選手です。1点を先制したんですがカメルーンのベンチはまだ静かですね。このジャンプしながら胸のトラップ、これ丁寧に足元に落として、でもあの高さのボールはやはり胸でトラップっていうことを先に考えるっていうのはすごい。そうですね、我々でしたらあの頭で後ろにすらすとかね、うん、頭でもう一回スロアに返すということしか望まないんですけどもね、はい、レイモンドから左に送りました。エッチです。ウォメから、オフサイドです。今のも最後尾に残ったギニアの戦、あのディフェンスが強引に上がってるんですけどもね、まあ、ここはうまく上がったと思いますがあんまり統一はされてないかなという感じがしますね。センターバックの目から見るとやっぱり心配な最終ラインですか。もう少し横を見てね、打ってあげる場面があってもいいかなっていうね。上げ方もなんだかちょっとね、スマートではなかったですね。まあ、5-3-2 もしくは3-5-2でギリア守ってるんですけども、その2人のストッパーがね、勝手に上げたくなるのあるんですよね。あんまり深くなるとね。はい、サラムソウ。左サイドからです。いいボールでしたね。いい落としで。ジェッケン3番サラムソーのセンタリング、あ、ヘッド一応触れてるんですがね、オウラレ、いいボールですよね。ウォメ、エッチ、ソーマハ、ルーズボールがこぼれています。味方同士でぶつかりました。そうですね、ここまで1対0、グリーンのユニフォームカメルーンがリードしています。白いユニフォームがギニアです。さっきの衝突の時なんでしょうかね。ソング縦に送ります。ロングボールです。エンボマはもうちょっと下がった位置でした。ずっと、まあ、何分かエンボマ見てるんですけども、まあ、チャンスになりますね。対してパスを出します。ここはシュートレンジです。あ、もう一つ出します。ジャストミートしません。ソンゴが抑えました。右サイドからゼッケン10番のチーカマラのシュートでした。あ、ここでソングにかかってるんですね、はい、そしてソンゴがキャッチ。まあ、先ほどの続きになりますけども、はい、エンボはあのガンバにプレーするときはあまり動かないなと、うん、国に帰るときっともう少し動くんだろうなと思うんですけども、そうでもないですね。やっぱりポジションを大事にして、あ、これはハイキックが味方の声のキックですね。頭でね、処理するボールを味方が足で一人来ますからね、どうして足が上がるんだろうという気もしますけどね。ミンボエです。ミンボエ28歳とテロップが出ていますが、生年月日で計算するとこの時点では27歳です。まあ、このくらい許されるんでしょう。時々全然違うことありますからね。
19歳で登録しているのにね、ちょっと、どうやって見てもそうは見えない。よくでもあの年齢不詳ですとか、書いてない人ってあの正式のあれにいますよね。いますね。血液型がない。こう血液型がない、あの J リーグの外人のね、プレイヤーの血液型でも、ね、書いてないの多いですよ。あ、まあ、単に漏れてるんだろうと思いますけどね。あ、そうも飛び出した。失敗です。シュート枠に蹴れば決まります。あ、外れた。ちょっと出過ぎですかね。まあ、裏のいいスルーパス、素晴らしいボールだったんですけども、これは孫悟の持ち味なんですけど、失敗することもありますね。さあ、今のシュートシーンをご覧いただき、これ取り損なってますね。まあ、ここペナルティエリアの外ですからね、もはやね。まだあのディフェンスの飛び見えぼですから、いましたからね。まだ追いつけましたんでね。そうですね。きっと孫悟の最初のポジショニングが、もうその裏のスルーパス絶対行くっていうね、高いところにいたと思うんですよ。だからそれにもつられて出てると思うんですけどね。そうですね。徹底的でしたね、今は。まあ、34歳かなりその攻撃的なと、よく取ればですよ、で攻撃的なという印象もある、ジャクソン号なんですが、こうやはりそういう集中力を欠いてしまったりとか、その日のコンディションが良くないとこういった失敗もねありますからね。今ちょっと映ったドレッドロックヘアの若者がリゴベール・ソングです。キーパーはあの自分の正面にこう来るボールはね、非常に目測が大変なんですよね。直接自分まで来るボールなのか、それともその前で止まるボールなのかって、結構野球選手が目測を誤るって言いますからね。あれと同じ状態ですね。あのこれは質問なんですけど、例えばセンターバックとしての立場でもいいんですが、強烈なボールが飛んで自分に向かって飛んでくるときに、ボールの回転っていうのは見えるもんなんですか？回転、まあ、無意識で見てるんでしょうけども、例えば自分の頭に当たったとき、とんでもない方に飛んでいく回転っていうのは分かります ね、自分の頭にぶつかるときに。だからこういう形でクリアするとゴールの方向に立てれば飛んでしまうので危ないだろうなとかいうのは、そういうのありますね。 あとこれはヘディングシュート、手応えは十分だったんだろうなというようなことです。さあ、そしてこの孫悟の監督から今のちょっとヘディングシュートの画面をご覧いただきます。これは割とイージーだったんですね、後ろから見ると。孫悟の、キックがどこに落ちたのか、ちょっと残念ながらリプレイで見ることができませんでした。まあ、彼のその、調子を占うという意味では、このパントを見るというのはなかなか面白いところだと思うんですが、スライディングで切りました。左にエンドを取ったのがカメルーンです。こちらがギニアのベンチです。ブラジミール・モンション監督です。ギニアもこう急速に力をつけてきたというチームですね。そうですね。まあ、ここ数年はヨーロッパのクラブに所属する選手も増えました。でこの21回を数えますアフリカ選手権に関しては、イタリアで合宿をしてということなんだそうですけどね。一応もう勝つために手段を取ってきたわけですね。そうですね。まあ、モチベーションは十分と、まあ、新興勢力の国にとってはこのアフリカのナンバーワンを決める大会で優勝するということは、各国へのお披露目にもなりますし、名誉なことですよね。そうですね。判断なく観客席からの演奏の音が聞こえてきます。左サイドから突破を見せます。ターンしながらエッジからワンツーを狙います。エンボマカマラ、エンボマの動きは日本でプレーしている時と一緒ですね。そうですね。ただ他の中盤がどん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 スペースに出てくるんでね、壁で落とし役になったりで、裏にスペースがある時は飛び出ていくというね、そういう仕事なんですね。そうですね。レイモンド・カラが少し足を痛めたようです。ギリシャのパナハイキでプレーしている23歳、彼はどうしてリベロのようなポジションですかね。そうですね。ただこういう痛がり方はなんか肉離れですとか、
そういうことだと思うんですけどね。なんだかね、足をつったとかそういうような痛がり方ですね。痛みをこらえている左の太ももか膝の上でしょうかね、ぐっとこうダッシュした時に来たかもしれませんね、前側ですね。はい、国際映像でありまして、時々画面が著しく乱れます、外に出てアンテナを気にする必要はありません、元々の画像が乱れています、申し訳ありません。戻します。ウィンエボー、キーパーのジャックソン号、倒れているのはレイモンド・カラーです。中心選手ですからね。そうですね、ディフェンスの中央のラインを作る選手です、レイモンド・カラー。交代選手が入るまでは、まあ、おそらく交代だと思うんですけどもね。そうですね、あのダメージではね、ここまでは思い切ってあのカメルーンの方は攻めに行けませんよね、今あの交代選手がアップする時間ですとか、それを作ってるという感じですね。そういう感じだと思いますよ。はい、チタングが戻します。ウォメからソング、ソングキーパーに戻します。もうそれにゴーを煮やしたといった感じのチチカマラがフォアチェックを見せました。オフサイドです。非常にそのリスキーなギニアの最終ラインではありますが、ここまではオフサイドトラップを成功させています。これはオフサイドですね。でもね、危ないんですね、手前のあの20番ですか、はい、ソングね、今残りかけてましたよね。そうですね、今日のレフェリーです。キムヨンジュさんです。まあ、カメルーンのしかし最終ラインのソング、カラ、ボメ、ミンエボというのはあの共にワールドカップのクオリファイ全て出場して戦っていた最終ラインなんで、まあ、そこそこの、ね、コンビネーションだと思うんですが、お互いが分かっているんですね。のはずなんですがね、まあ、ただやっぱり、若さが出るんでしょうね。ソングが21、ボメが19歳。からが23ですからね。ミンエボでやっと27です。まあ、この辺は後ろからかなりジャクソン号が指示を出してるんでしょうね。そうですね、マルク・ビビアン・フォエです。彼はフランスのランスでプレーをしているですが、ゆっくりご覧いただくことはかなわなかったようです。僕もミシェルさんも何にもわからなくなりますね。そうですね、次のプレーが始まってんのか、まだこう分からないですね。まあ、しかし、この画像で驚いていたら、この後のアフリカ選手権を楽しむことはできないという、苦々しい気持ちで。ただ内容は、ね、あるんでね、非常に面白いですよね。そうですね、このしかし独特の、僕はいつもこのトラップとですね、走り出しの速さに驚くんですね。そういうところありますね。あっと1人選手やはり交代するようです。おそらくカメルーンのカラーは交代するでしょう。ゼッケン6番が入りました。ジェレミー自宅です。あ、レイモンドカラーがやはり交代ですね。22分の交代になりました。19歳、ジェレミー自宅です。トルコのクラブチームでプレーをしています。ジェンクレル・ビリチというでしょうか、正確な言い方は分かりませんが、このカメルーンのプレイヤーはトルコリーグでプレーしている選手が何人かいます。まあ、こういったアフリカのですね、原石とも思えるような選手、やはりそのヨーロッパとか他の大陸の選手と比べるとまだ年俸は安いでしょうからね。そうでしょうね、でも働きますからね。だからもういいですよね。カメルーン印象はあのやはりワールドカップ何大会か前かアルゼンチンを破ったロジェミラの時ですか。素晴らしかったですね、はい、あのチームはあの身体能力 もちろんでもチームに緻密さって言いますかね。そうですね、ううラインの駆け引きだとかね、ありましたね。まあ、あの時の監督を解雇してしまった後、その飛び出してまたクロス、これは流れました。しかし再三アクセントになっています、チチカバラ。
あそこにソンゴが出るんじゃなくて、もし少しあのディフェンスのカバー的に当たるね、まあ、今変わってしまいましたけども、カラですか、カラですか、そういう選手がね、あのいうところにカバーいけるポジショニング取れるといいんですけど、そうですね、ゴールキーパーが行きますとね、非常に厳しいですよね。まあ、これがジャクソン号のプレイスタイルではあるんですが、ハラハラしながら見ているかもしれませんね。今日のソン号はここまで紙一重という感じです。そういう感じします、あれだけ足を高く上げてカットする。26分を過ぎています。モハメドカメラが大きく左に開いて縦にボールをフィードします。モンション監督です。ギニアは予選グループは4を戦いました。このグループには、ギニアの他にチュニジアと、シエラレオネが入っていました。ギニアはチュニジアについて2位という成績で、この1次リーグ、予選の後のステージに姿を見せています。倒れたのはサラムソウです。まあ、このグループは本当は4つチームが入るはずだったんですが、中央アフリカが棄権しています。あの1試合戦った後で棄権なんですよね。そうですね、珍しいですよね。はい、モハメドカマラのキックはカットされてしまいました。このギニアで特筆すべきはこの予選リーグでですね、チュニジアとは1勝1敗であったというところですね。ワールドカップに出場するチュニジアにホームゲームは1対0で勝ったんですね。勝ったんですね。リゴベールソングです。このドレッドロックヘアがソングです。世界の中でも今注目を集めているプレイヤーの一人です。フランスのメスでプレーをしています。無理なターンを見せました。今ボールくっつけたまますごいターンしましたね。ゴメがカットしました。ターンを見せたのがディオウベートです。ああいうプレーももちろん日本人でもできるんですけども、使うか使わないかですよね。ああ、そういう敵で使ってしまうっていうのがね、そうですね、多少無理なプレーでも身体能力でこなしてしまうという感じですね。ああ、これはしかしオーバーハンドでソン・ゴウのスローインすごいですね。ハーフエーラインあたりまで行きました。ギニアは中盤を省略してロングボールを蹴ってきますが、これを、ソングあたりがみんなカットしてしまっています。前線でよく動いているのがチチカマラです。まあ、この2人は共に現在はフランスリーグでプレーをしていますから、いろいろと癖とか手の内は分かっているでしょう。フリーキックパッとキーパーチャージを取られました。ジャックソン号に対してのファウルです。これがジャックソン号、34歳です。ショルダーでいってますね。キャッチはしていますよね、最初にね。その後に頭が突き出てきたみたいなね、はい、感じですが、あの辺止まらないんでしょうね、もうね、もうジャンプしちゃったらそのままぶつかって止まると、スローインを入れます。ギニア2年に一度開かれているこのアフリカ選手権、76年準優勝というのがここまでギニアの最高の成績ですが、このグループ A では初戦アルジェリアに1対0で勝って幸先のいいスタートを切っています。この試合はここまで1対0、
カメルーンが9分チャミのゴールで1点を先制しています。オーガスティン、シタング、ポエ、エチ、あ、素晴らしいですね。エチカットに行きます。バンゴウラ、バンゴウラ、バランスの良さがね、まあ、天性のものなんでしょうけどもね。アブドゥール・バンゴウラです。フランスのエミエンでプレーをしています。ここはロングスローインですかね。軽く投げてここまで来ますね。すごいな。モハメド・カマラに対するファールがありました。ギニアのフリーキックです。サラムソウ、ソウが戻ります。ちょっとギニアの方つなげないですよね。そうですね、はい、縦1本がちょっと多いかなって感じします。最終ラインで持ったなと思うと、その次にはもうすでにカメルーンのこのソングが映ってるんですね。カメルーンはでも背中を向けた選手に対するプレッシャー厳しいですね、結構ね。そうですね。チタング、ベルナルド・チタングです。ピリー・ウォメ、アーネス・テッチ、ウォメ、エッチ、今日ワンゴールを決めているチャミです。ゼッケン6番をつけています。途中から出場したジェレミー・ジタプです。今エンボマはファーサイドの中央でした。あまりあのサイドに流れたりは他の選手がしますので、ほとんどしないですね、そうですね。まあつく方からのディフェンスは運動量的にはこう楽なんですけども、逆に動かないで一発にかけてくるので、ね、怖さはありますね。そうですね。今日はワンアシストのエンボマです。モハメド・カマラから後ろからのファールを取られました。カメルーンです。倒されたのがアブドゥール・サラムソウです。後方からのファールでした。ピーリー・ウォーメ、ジャック・ソンゴ、ポエ、打てますか。変わった。ジタン、ジタプ、ちょっと遅かったですね。後ろからスタート、これもジャストミートはしませんでした。オーガスティン、ディオベート、アイパシです。ワントラップ、これクロスか。味方の上がりはありませんでした。後に切り込んでアウトサイドで出します。今よくディフェンス変わりましたね。今通ってましたよ。キープしています。ケフィング、ディオベート、チェンジしても面白い。クロスを放り込んできました。ソングのカット、オーバーヘッド、最後オーバーヘッドのシュートを見せました。チチカマラです。アボウバカール・チチカマラはオリンピックマルセイユでプレーしています。そのカマラのオーバーヘッド、こういうね技で狙っていきますね。そうですね。ここまで前半9分のカメルーンのゲットだけが得点です。1対0、グリーンのユニフォームカメルーンがリードしています。初戦はブルキナファソを破ったカメルーン、このアフリカネーションズカップでは84年と88年に優勝しています。その途中の86年は準優勝でした。90年代に入ってからはカメルーンは優勝はありません。アフリカ諸国の中では先に歴史を少し作ったカメルーンに対してこれに追いつこうというギニア、まあ、身体能力という点ではほとんど変わらないかもしれませんけど ね。カメルーンも国 の経済的な内情で非常に厳しいみたいですけどもね。
右サイドからステップを切りながらバンゴーラ、縦に送ります。ミンエボー縦パス1本です。チャーミーエンボマを探します。ロングボールの能力が高いですね。エンボマ、あっと取られちゃいましたね。あれは日本でも見るプレーですね、はい、ヒールでポンって引っ掛けてね。そうですね、自由な発想で、うん、取りに行くのは他の味方ですから大変ですよね。大変です。味方に合わせてるわけじゃないですからね、うん、モハメド・カマラ、シュタングが行きました。サラムソウ、オフサイドです。最終ラインに1人ホエでした。スッと最後にラインを上げてこれでオフサイド。ちょっと攻めづらそうですよね、2月のこの気温が、まあ資料ですと、まあ、37度くらいということです。この16時キックオフですからもう少し下がってるんだとは思いますが、はい、ね、日本の真夏よりも暑いですね。そうですね、体温より暑いのは勘弁してほしいですね。風はね少しあるようですけどね。湿気がどの程度か分かりませんけどもね、選手を悩ませるのはやっぱり湿気なんでね、はい、こういうプレーができてるんだからさほどはないと思います、ね。まあ、これで連日なんですよね。またね、緩やかな日程の中で行われてるわけじゃないですから。シカマラ、ソングがマーク、後ろからフォエ、時計を一旦ストップさせました。韓国の審判です。キムヨンジュさん、参加を要求しました。ここでチカマラ、後ろからソンゴです。ここは問題ないですよね。このあとかかとで残して、この後ろからのフォエですね。膝がなんか入ってるじゃないですか、これは先ほどのチカマラのバイシクルです。まあ、かっこいいといえばかっこいいですね。かっこいいですね。入ってたらもっとかっこよかったですけどね。ワールドカップ の予選のロペスのオーバーヘッドかっこよかったですね。あれ良かったですね。変なかったですけどね。父カマラです。先ほどあのペスさんおっしゃいましたけど、はい、スケジュールが厳しいんですね。これ厳しいです。予選の、これ自腹切ってきてる選手もね国によってはありますからね、信じられませんよね。協会が何にもお金を出さないで、自腹を切って飛行機代を出してきてるわけですね。信じられないですね。信じられないですね。まあ、この両チームではありませんけどね。ミンエボ、中に戻しました。ポエ。こういうところはギニアのプレッシャーがないんですね。全然ないですね。まあ、後ろを1人リベロを置いている分中盤でプレッシャーかけづらいのかなと思いますけども、はい、ポエ、エチ引きすぎなのかなって感じがしますよね。そうですね。ジタップ、チュタング、チュタング、中盤にはものすごい数の人数がいます、はい、なかなか前を向かしてもらえないですね。そうですね。このポストうまくいきませんでした。サラムソウ、ソングです。ソングからフォエ、オーガスティン、エチ、ホエ、中盤での潰しです。ギニアは中央に多くの選手を余らしています。両サイドはチャンですね。そうですね。
スルーパスを狙ってきます。ファウルはありません。シーラのディフェンスです。ソーマハ、モハメドカマラ、長い距離走ってますね。そうですね。サナブソー、あー、いいトラップですね。トラップした。あー、シュートはアウトサイドにかけてしまいました。チチカマラどうしたんですかね。今イレギュラーがなかったんじゃないでしょうかね。とんでもない方に飛んできました。そうですね、その可能性もありますね。このトラップは素晴らしいですね。素晴らしい。足元に止めるのかなと思わせるトラップをスッと裏のスペースにね、これディフェンス泣きどころですよ。この角度はね、一回真正面に走ってきたディフェンスはあの角度はちょっと方向転換できないんですよね。遅れるんですよね。やっぱり少しイレギュラーしてるようにも見えましたね。もう少し彼は弾むと思ったのかもしれません。左から右に攻めているグリーンのユニフォームがカメルーンです。ジャックソング、フィリーウォーメン、ワンツーもらいます。手前の青いシャツ、ジャックマンがオンケーネか。仕事で申し訳ないんですけど、はい、この例えばカメルーンと日本代表がやる試合を見てみたいなというね、どのぐらいにこのスピードの違いとか、もしかすると日本の組織力で勝つかもしれませんし、そういうこともこれからもできますよね。ワールドカップ出場もしましたし、するわけですからね、はい、さてチャンスです。ハッスルなりましたね。ゼッケン9番のアルフォース・チャミです。靴があの、はい、ファールの場所を示してますね。そうですね、ここにここだよということでね。今でも僕とっても面白かったですね。ここで一旦あのボール踏んで倒れちゃったんですよね、はい、でそこでファールだと思って、もう審判のキムヨンジュさんはこれは例えばアジアのレベルだったら立ち上がれるわけがないと思うんですけども、はい、アフリカ1秒も経たないしにも立ち上がってリスタートしてるわけですよね。彼はね、あれがもう少し中盤だったらきっと痛がって倒れてるんでしょう。そうですよね、ゴールに近いですからね。あっという間に立ち上がりましたからね。彼がにとって笛で止められたのは果たしていいことなのか、それともそうじゃないのか。ただ場所としては非常にいいフリーキックのチャンスです。どんなフリーキッカーがいるんでしょうね。そうですね、もう、まあ、ここで中盤の選手ね、ビビアン・フォエ、はい、誰が蹴るのかちょっと分かりませんけど、左足だとエチとかウォメですね。7枚の壁です。ここは仕方ない、正面ですからね。フリーキック、左足のシュート決まった。ゼッケン3番のウォメです。ピリーウォメ19歳。いやー、壁の上もうそのままですね。はい、ファール取ってくれてよかったですね。よかったですね、はい、結果的にね、44分のゲットでした。そうですね、倒れてファールをもらってよかったという結果的になりました。2対0カメルーンがリードを広げました。台湾のオプション見ましょう。1人またいで頭全然ジャンプしませんでしたが、あのどうでしょう、このゴールの正面だったらミシェルさん、ジャンプはしづらいもんですか。いえ、逆にジャンプすることによって、はい、他の場所を抜けてきたらもう全くゴールキーパーが見えないって感じありますけども、これも遅れましたね。遅れたのとボールのスピードがあったんでね、はい、入りましたけど、まあ、それキーパーによりますね。ジャンプするのを要求するのと、あ、なるほどね、そのままいてくれっていうね、ただいい角度に行くとほとんどどっちでも入りますね。そうですね、はい、イエローカードがそのゴールを決めたウォメに出ました。倒れているのしかしシモですね。シモ・オーガスティンです。これをカードの表記は間違っています。これはたまたまサラムソンがいたわけですね。シュートは枠に行きました。ソーマハです。
アテネでプレーをしています。これでもキーパー見えなかったんじゃないですかね。いきなり打ってきましたから。ですからね。いやーナイスセーブです。これはいい反応ですね。ファーストハーフはほとんど時間がなくなりました。ルーズボールがこぼれています。カメルーンとしてはここはもう無理をしないで守るという時間帯でしょう。あしかしカウンターを取れるか。この笛は何ですか。ファールがあったんでしょうかね。ハンドですか。トラップした時の、はい、チュタング。スローインから始まりましたけど。そうですね。その前に一つ何かプレーあったんですかね。スローインから始まってしまうと分からないですよね。そうですね。ソングです。ここでファーストハーフ終わりました。ミシェルさんのファーストハーフの印象を伺います。ギニア2点取られましたけども崩されているという場面ではあまりないんでね、まだそんな落胆することはないですね。後半に巻き返しを狙ってほしい。カメルーン対ギニアのゲーム、ホイッスルを吹くのはキム・ヨンジュさん、42歳、韓国の審判です。右にエンドを取ったのがカメルーン、そして左にエンドを取ったのがギニアです。白いユニフォームのギニアが左から右に攻めていきます。ファーストハーフはカメルーンが2点を先制しています。イチャミ、そしてウォメのゲットです。ともにここまで1勝ずつを挙げている両チーム、まあ、勝てばもうこれで次のステージ当確というところです。グループ A のゲームをご覧いただいていますが、画面はエンボマです。日本でも同じのパトリック・エンボマ、ブルキナファソ、そしてアルジェリア、カメルーン、ギニアが入ったグループ A、まあ、このグループ、ブルキナファソもね、初戦を敗れてしまったんですが、はい、なんとかこう巻き返しを図りたいでしょうね。ホスト国ですからね。ディフェンスの裏にボールが出ました。カマラ、高いロビングのボールがセンターに落ちます。中央キーパー取り損なった。クリアも失敗。シュート。最後に決めたのは9番のソイレイマニオウラレです。いや、なんでもない高いボールだったんですけどもね、味方と当たったのがこぼしましたね。そうですね。ジャクソン号セカンドハーフ1分です。これはいい時間ですね。そうですね。ギニアはここでディフェンダーと、そしてこれまた二重のミスだったんですね。最後ミンエボも取れたんですけども、ディフェンダーもクリアに行ったもんですから逆に味方に蹴られてしまったということですね、はい、なるほどなるほど。 H がまずキーパーと接触して、さらにその後ミンエボ、ちょっとこれはミスですよね。そうですね。2対1になりました。でもギニアにとっては追いつくためにはいい時間帯でしたね。そうですね。攻めるならチャンスです。さあ逆にしかしカメルーン、これまた中央に落ちます。バンゴーラのクリア。ギニアとしてはこの相手のディフェンスと、そしてキーパーがややプレッシャーを精神的に受けている時間帯で圧力をかけていくと面白いんですが、一球に追いつきたいでしょうね。そうですね。抜けました。もう一人かわせればチャンス。ここはもう掴んででも止めてしまうという、画面の中に審判の姿は映っていません。結局今のプレーに対してのファールはありません。ここで放出するです。ゼッケン13番をつけています。ギニアのセコー・オウマール・トナメです。現在ポルトガルリーグでプレーをしています。レッコスナーです。リゴベール・ソング、ソングクロス入れるか。縦に低いボールですが、これはカットされてしまいました。いや、勢い出てきましたねギニアの方が。そうですね。
なんとか中央からポイントになろうとしたパトリック・エンボマでしたが足元にファールを受けました。このエンボマもパリ・サンジェルマンなどでもプレーしたんですが花を咲かせたのは日本でです。独特のフェイントが日本でも使われるフェイントを出しましたね。ゴールキーパーはサリオ・ディアーロ、ちょっと出して左足のシュート、矢のようなシュートが飛んでいきましたがウォメ、今度のシュートは決めることができませんでした。先ほどはカーブをかけたシュートだったんですが今度はパワーシュートでしたね。そうですね。さあ中断を作れるか。ジタプ、あ、オフサイドです。ギニアの方がちょっとシステム的にですね後ろ4枚に前半は、まあ、5-3-2、3-5-2 っていう場面があったんですけども今回はもう 4-4-2 に戻すようなね、形を取ってますね。おっとこれはキーパーがパントを蹴ろうとしたところ、これはイエローカードです。チチカマラ、これはファール取りますよね。スポーツ的な声ですね、はい、この試合2枚目のイエローカードです。キャプテンマークをつけたチチカマラですがキーパーのリスタートを声に邪魔しました。先ほどイエローカードのシーンですね。縦に送ります。ドラメのキック、ブラジルモンション監督です。だいぶなんだか顔つきもファーストハーフとは違ってきましたね。なんか険しいですよね、なんだか本気になってきた。またです、左サイドからこのモハメド・カマラが時折そのアクセントになるような、最初にいる場所も高い位置にいます ね。前半と比べて。シュートです。あ、惜しい、惜しいですね。綺麗なポストから最後は今日ワンゴールを決めているオウラレのシュートでした。よくディフェンス間に合わないなりにでもこう滑りに行きましたね。そうですね、決定的でしたよ、はい、いいポストプレーからした。そして中央からのシュート、グリーンのユニフォームがカメルーンです。タッチライン割っています。メインスタンド側です。カメルーンボールのスローインに変わります。ヒールで出して、おっとジェレミー・ジタプです。オフサイドだったんですかね。オフサイドですね。先ほどこの試合は再三ロングスローインが目立つんですが、はい、ヨーロッパなどのゲームを見ているとですね、足がその離れててファールスローじゃないかというのも、はい、もうたまに見られるんですが、はい、このアフリカ選手権で見るとぴったり足は両足つけたまま、ね、両足を真横に、ね、してながらも上半身で指のようにこう反らしてやってますよね。そうですね。ファウルするのはありえないという感じの、とにかく状態が柔らかいです。さて中盤で少し潰しています。もうこの辺はカメルーンとしてはリードしているんですが、ギニアのペースなんです。ギニアまたチャンスを迎えようとしています。オウラネ、ジャックソン号のパントキックです。しっかりと
ここはマイボールになりました、はい、あオフサイドですかシャミ、まあ、前半はあの17番の相馬派が後ろに残る機会多かったんですけども、ちょっと前に出てきてますよね、はい、それによって裏のスペースは空くんですけども、ギニアのはあまり下がらなくていいみたいな、ねはい、感じですね。そうですね、画面が少し赤っぽく、なっているとしても皆さんのうちのテレビは壊れております。国際映像です。画面が時々乱れています。ご了承いただきたいと思います。エレスエチです。エチからチャーミーエチ、エチ一旦戻します。ボーメーボエが追っていきます。ソングソング、あとファールは胸元を抑えているサラムソウです。出した方がいいんじゃないかと思いますが、でもギニア攻撃です。右サイド小浦へ、あこれも深いスライディングタックルが顔面に入ったか、いやお腹でしょうかね。2人でもタックル行ったんですけども、そうですね、まずこれが初めに、あでもぶつかりに行った方ですね。サラムソウソン軍がぶつかられたという形になりますが、そしてこれはこのスライディングタックルですね。ああなるほど、倒れていたのがエアネストエチです。これ両足でね、来ますんでね。結局 H の方のファールを取られました。ギニアのフリーキックです。いい場所ですね、同点に追いつくには。倒れていたサラムソウカードをかけてファーサイドでした。右サイド一旦これストップさせました。ベルナルド・チタング、シモクロスがファーサイド、これは誰もいませんでした。追う形になってしまいました。アルフォンス・チャミです。クリアボール、あーこれはいい奪い方をしましたね。ルックアップ、リゴベール・ソング中央に来てピーリー・ウォーメー、これ先ほどのソングのプレーご覧いただきます。こんな取り方しますかね。最初はつま先で触りに行ったんだけども、自分が思ったより距離が出たんで、はい、巻き込んで取り返しましたねボールをね。すごいですね。ジャックソンゴ、このパンパーマイボールになるでしょうか。あいいですね。やっぱりパントはこのくらいこう正確にマイボールにしてくれるといいですね。ですね、ボールトラップするの難しいんですけどもね。ベルナンド・チタング、トルコリーグでプレーしています。ここはちょっとファウルをもらおうというような意識なのかもしれません。審判すぐ近くで見ていました。プレーオンです。ハーフウェイラインを越えました。アブドゥール・バンゴーラのボール、ルーツボールがこぼれています。これをフォエ、マルク・ビビアン・フォエはフランスのランスでプレーをしています。あーいいターンですね。前を向いた、ここは前を向かせたんですが、コースは、与えさせたくないといったプレーです。この少しでもね相手と距離があるとすぐこう気がついたより前を向きますよね。あれを簡単に後ろにはたいてくれたりするとディフェンスは非常に楽なんですけどもね。そうですね、キャプテンマークをつけているジャックソンゴーです。
カメルーンがキープしています。ポスト一旦後ろに残して、ああ左サイドいい飛び出しですが、1枚残っています。キーパーへのバックパス、ディアーロとしてはタッチラインに逃れようとしたところだったんですが、そのキックした時に何かあったんですかね。ミシェルさん、どういうアクシデントが考えられますか。どうですかね、かなり痛がってますからね、これクリアにいただけですよね、はい、右足、あーっと足首ですかね、あでも蹴った瞬間ですからね。さてフィジカルなスタッフが左足ですか、いや右足ですか、これ下側になった足がですね、この後グーンと自分で乗ってしまうんですね。そうですよね、右足を折りたたんだというような形ですかね。この痛がり方だと無理ですね。ちょっとプレーできそうもないですね、21歳のこの代表キーパーサリオ・ディアーロ、彼がこのギニアのファーストキーパーです。ワールドカップの予選には全て出場したのが、守っていたのはこのディアーロだったんですが、これがおそらくギニアのサポーターだと思います。これは控えのキーパーですね、22番のケモコ・カマラです。ギリシャのアテネでプレーしています。交代ですね、キーパーね。もう無理でしょうね、やはりその右足首を不自然な形でこれねじったんでしょうね。自分の体重をね、多分乗っかってしまったと思いますよ、蹴った後にね。サラムソンが頭からかぶってます。相当暑いんでしょうね。これ16時キックオフというゲームなんですが、ギニアはここまで1勝を挙げています。まあ、ポイントでいうと、どうでしょうね、勝ち上がれるかというのはおそらく有力なのではないかと思いますが、そうだとしてもこのファーストキーパーのダメージがね、そうですね、チームにいろいろな影響を与えるでしょうね。万歳です。手上げ、いやもう変えた方がいいですよね、動かさずにね、まあ、この辺はその自分の味方のキーパーのアップの時間を作ったりとか、いろんな駆け引きもあって転がっていた部分もあるんでしょうが、途中から出てくるキーパーはやっぱりファーストタッチというのは緊張するんじゃないでしょうか。いきなりあのコーナーですか、大変ですよね。ニアサイド走り込んで、ニアで合わせました。カメルーンとしてはなるべくここはそのキーパーから離れたところに、おっと、あロングボールですね。このロングボールはね、結構前半から正確なんですね。そうですね、父カマラ、ウォーメイ、プレッシャーを早時間にかけたいカメルーンでしたが、これややスローダウンしました。ギニア、ギニアのキーパーディアーロが負傷して交代しました。リゴベールソングです。縦に送ります。中盤を一気に省略してしまいました。こっちも省略です。スローインです。カメルーン少し助走を取るようですね。
味方のディフェンス選手に当たってそれがそのままタッチライン割ってしまいました。珍しいですね。あんなにぶつけなくてもいいと思いますけどね。まあ、ちょっとイメージしたことと違ったんだと思うんですけどね。そうですね、ちょっとあの上半身が不規則な時しましたからね。それにしても珍しいスローになりましたね。受ける方も驚いたでしょうね。びっくりしたでしょうね。自分目がけてあんなライナー投げてくるとは思わないでしょうからね。今のプレー結局スイラの、まあ、シャツを掴まれていたというアピールもしましたけれども、あとまたチャンスです。シュート、ちょっと今タンカーを手にした映像が、ああなるほど、まだディアロのことなんですね。シュートです、ロングレンチ。これはよく弾かずにいいキャッチしましたね、キーパー。ワンゴール上げているピーリーウォーメです。最初にああいうボールをね、きちっとキャッチできると落ち着くと思うんですけど、ね、そうですね、変わったキーパーに対してロングレンジから一つプレッシャーをかけたオーメでした。エンボマです。カメルーンではウンボマ、エムボマっていう言い方よりも僕はウンボマの方が喋り手としては、うん、楽なんですけどね。シルさん、はい、スローインがあるかもしれません、はい、これ強烈でしたね、さっきのは。あ、今度は大丈夫でしたね。これだけ飛ばせるんですね、さっきなんか投げる前になんかまるでつまずいちゃったかのような、なんか話すポイントすいません、笑いすぎですけども本当に楽しかったんでね、はい、何があるかわからない、わからないですね、予想もしないプレーも出てきますけどね。それにしても体のこの柔らかさと速さと強さはすごいですね。そうですね、日本はやっぱりこういうチームにはもうレベルの高い組織力で立ち向かっていかなきゃいけないですね、うん、例えばこういうあの中盤でね、どんどん前からプレスに行くですとか、そういうことですよね、ミンボエ、ウォーメー関して前を向きました。ギニアです。オーライ、いいボールですね。シュートレンジに入っています。父カマラ、この立ち上がりが早い。これはもう全選手がそうですね。本当に全選手はああいうところではバランスを最後まで崩してないと言いますかね。そうですね。立ち直れますよね。あの自分の足の例えばあの予想もしていないヒールとか別のところに当たってしまってボールがちょっと変わったところにこぼれたとしても反応しちゃうんですね。ファールを取りに行く倒れ方ではないんですよね、モハメド・カマラの左足のコーナーキックです。胸でトラップ、チェストで落としてまだキープしています。あ、これは抜けません。これはカットしました。シノがカットしてクリーンしたボールですが、またギニアです。あ、ここフリーですね。ワントラップしてシュートが打てるか選手を探しています。父カマラ、カマラのシュートをブロック、ルーズボール、またギニアです。サラムソー、左サイドに送ります。モハメド・カマラ、モハメド・カマラ、ルックアップ、シュートを入れます。これ出すか、外に出しましたね。誰が倒れているんでしょうか。フォエですかね。マルク・ビビアン・フォエに見えます。ゼッケン中盤、エンボマです。さあこの至近距離からのシュート、これがあのシュートの時ですね。シュートが彼の下腹部を、あるいはお腹のあたりを直撃したように見えました。まあ、その壁にならなかったらね、はい、危なかったですからね。どうしてもコースに入りますんでね。ギニアは父カマラ、そしてオーラネ、
さらにアブドゥール・サラムソーといったところアクセントを作っています。そして左サイドからモハメド・カマラが上がってきます。苦しいんですよね。そうですか、はい。ここまでは2対1、カメルーンが前半に挙げた2点、そしてギニアは後半1分に挙げた1点です。攻撃の形としては両サイドうまく使ってですね、はい、ギニアの方が今優勢だと思いますね、はい、カメルーンはちょっと最後の形まで作れないですね。右サイドからです。オウマール・トラメ、久しぶりにエンボマが走るところ見られましたね。そうですね、中央にどっしりと構えているシーンが多かったエンボマなんですが、カメルーンがちょっと引きすぎですよ ね、 そうですね、この辺自由に持つことができます、はい、最終ラインのソーマハがセンターサークルあたりでこのボールを出しました。このシュートレンジです。右サイドフリー、トラップ失敗、先に内を見てしまったというバンゴーラです。まあ、1点取られて1点を、ね、カメルーンの方が守りに行ってる、守りに行く時間でもないし、意識的にも守りを下がってるってことではないと思うんですけどもね、はい、ちょっと引きすぎですよね。そうですね、相手の中盤が空きすぎますね、はい。カメルーンがボールをキープしています。シュートだったんでしょうか、ジェレミー・チタク。いや、今裏にスルーパス、そうですよね、ちょっと変貌また合いませんでしたね、はい。トビ・ミンボエ、シュタング、ソングがマークに来ます。しかしまだありますよ、空いてますよね、スペースがね。ペナルティエに入っての速いスクエアのパスがかなり効果的ですね。それとギニアはこの左サイドですね、はい、カメルーンの右サイドのスペースが空きますね、先ほどから。フォエは戻っていますね、ここにいますから。ただフォエがもう少しこう早めに帰ってこないと厳しいと思いますね。さてエンボマが、まあ、エンボマ変わるんですね。ちょっと元気なかったですからね、自分の形も作れませんし、そういうボールも出てきませんでしたね、今日はワンアシストのエンボマだったんですが、途中からちょっと元気をなくしてしまったようです。ゼッケン18番のサミエル・イプアがフィールドイン、71分です。大柄なエンボマ、プレーはね非常に細かい関係でこう生きるタイプをやりますよね、なかなかそういう感じじゃなく、オーソドックスの裏を走らなきゃいけない展開なんで、ね、そうですね。チャミ、そのチャミにはぴったりな今日は試合展開ですね。走り回っています。いいですね、スイラです。カメルーンベンチ、ホイッスルです。カメルーンボールのリスタート、チャミに対してのファールです。チャミはドイツブンデスリーガーヘルタ・ベルリン所属のプレイヤーです。カメルーンの応援席です。
さてカメルーンは今日はセットプレーから1点を取っています。ここもウォメの左足でしょう。ちょっと先ほどよりは外側ですけどもね。3番がウォメです。手前の7番がチタンク。ウォメ、おっとこれまた惜しいシュートでした。少し横にずらしてから打ちましたけど、惜しかったですね。そうですね。フォエのパス、右サイドからウォメ、ウォメ、ソーマハ上がりましたね。そのままサラムソウカットします。クリアです。かなり攻め込まれているカメルーンです。左サイドのモハメド・カマラがね、ギニアの方が非常にこうアグレッシブに上がってきて、そうですね、なかなかあのカメルーンのビビアン・フォエが苦労してますよね。苦労してます。指示を送るカメルーンのベンチです。今日何人かの、ね、選手リザーブ見せ見せにしても出てないんですが、はい、まあ、これはもう次の試合のためのフィジカルトレーニングだと思いますけど、ね、あ、なるほどね、はい、左サイドからクロスバックヘッドで流してフリーになっています。シュート決まった。いや素晴らしい落としからオーラルのゲットです。同点76分です。間でヘディングしたのは誰ですかね。素晴らしいパスになりましたね。そうですね、バックヘッドで流した形になりました。ドラメあたりでしょうかね。最後のリプレイです。ここからですからね、次のボールですね、はい、ぴったり合いましたね、いいところにバウンドもぴったり、はい、それでダイレクトですね。ちょっとね、あの左サイドがやはり空きすぎるんですよね、はい、カメルーンの方の右サイドですか、はい、いいシュートでした。もう2トップで取った点数って感じしますね。そうですね、落ち着けといった感じの、ギニアのブラジミール・モンギション監督です。さて流れは完全にギニアになりました。ギニアですね、もう後半立ち上がりからギニアですね、はい、得点は2対2の同点です。どうしたカメルーンといった感じですかね。さてチタングから中央に送りました。シュート打ってもというところだったんですが、左のウォーメロングレンジからのシュート今日は1本見せています。チタング本当イレギュラーしましたか。さあまたこのルースボール高い位置で奪いましたカメルーンです。チタップチェスト、あとチャミです。やはりペナルティーエリアのちょっと手前からもう少し工夫がね、カメルーンの方にあるといいんですけども、なかなかただね上げるだけでは点数になりませんよね。このグループ A 両チームともここまで1勝を挙げています。もう一勝上げればこのグループの勝ち抜けは当確です。ここで勝ち上がりますと次のグループ1位で通過できれば他のグループの2位と対戦することになります。今日は途中からの出場、63分から登場しているケモコ・カマーラです。セカンドキーパーです。カメルーンのキーパーはジャック・ソン・ゴーです。スペインのデポルティーボ・ラコルーニャでプレーをしています。34歳。あー、よく届きましたね。良かったですね、モハメド・カマラ。自分のマークしている選手は外に開いていったんですけども、ね、ボールを優先してボールを取りに行きましたね。アブドゥール・サラムソー、
ラストパスのタイミングを狙っています。いいパスです。あーっと、これは前向けましたね今。もったいないプレーでした。ティリー・ウォメ、アネステッチ、ウォメ、ウォメキープしています。途中からあったサミュエル・イプア、タッチラインに逃れました。カメルーンのスローインです。最後 のラストパスを出す選手がちょっとカメルーンの方今日いないかなって感じしますけど、ね、そうですね。1点目アシストしたのがエンボマ、そして2点目は直接フリーキックでした。カメルーン、おっとボディにちょっと足が入っちゃいましたね、出します。そしてカメルーンは選手の交代もあるようです。ここでキックがやはり下腹部に、これは僕は意識的のように見えますけどね。余計なキックですもんね、これね。ルゴベール・ソング。恩恵の監督です。おなじみの、オート三輪ではないんですが。タンカーですね。カメルーンがゼッケン21番のジョセフ・デシールを入れました。デシールはシュタイムに代わって投入されました。やっぱりあちらのサイドですよね。あちらですね、カメルーン守る側の右サイド、右サイドですね。攻める側の左サイドですね。ジョセフ・デシールは20歳のプレイヤーです。現在リヨンでプレーをしています。同点に追いつかれてしまったカメルーンです。セカンドハーフに入ってこのカメルーン、ライオンは寝ています。このままのバランスでちょっとまずいということで、変えてきましたね。そうですね、チャンスですね。シュートはダメです。ナイスキーパー、デシール、ジョセフ・デシールです。背中にはジョブと書いてありましたね。安定してロングスローですかね。そうですね、これは珍しくふわっとしたボールになりました。シモです、シモ・オーガスティン。ちょっと余裕がなさそうなカメルーンのベンチです。形になりませんよね、攻めがね。そうですね、オウラレが落として、あとシュートか、バックパスか、ソングが守りに行きます。コースを消します。いいチェックでした。カメルーン、ここはちょっと数を揃えたいところです。ウォーメー、ベッチ、ミンエボに送りました。そして左サイドからチャミー、チャミに対してスイーラー、チャミのファールでリスタートです。という裏をやられる機会が、ね、ちょっと増えてきましたね。シュートだったんですね。ここもしかしまたソンゴー、ソンゴロビングのボールになります。フィールドの3分の1が観客席の
影が落ちています。16時キックオフのゲームなんですが、非常に日が長いと申しましょうか。やっぱりシビなんでしょうね、これでもね。そうですね。同点に追いつかれたカメルーン、声がやっぱり右サイドのかなり深いところで守備をしています。ソーマハ、クリアになりました。ギニアはそう危ないシーンがありませんので、シンプルに切っていけばいいんでしょうかね。崩せてないですね、カメルーンの方はね。どっかでダイレクトが入ってこないと裏をつくプレーは無理だと思いますけどね。そうですね。ここからまたちょっとそうイプアのクロスです。ソーマハのクリア、ルーズボール、ジャンピングヘッドを競りました。ミンエボー、今のもうセンタリング見ても、はい、一回切り替えさせて、ディフェンスの見える、ね、ボールが上がってくるんでね。そうですね。ここへのクロス、ふわっとしたクロスです。高いところからのシュート、今みたいにそのまま流れを生かした感じで上がってくると非常にディフェンスも、ね、難しいんですけども、ね、そうですね。あそこで一回切り替えさせると、ほっとまたマークの確認できますんでね。イプアのシュート、足が高く上がっています。もう全員がアクロバティックですよね。そうですね。ソーマハと競り合いながらのシュートでした。まあ、今度両チームは揃って引き分けて勝ち点1ずつという形でも、かなり有利になってきます。初戦ともにブルキナファソとアルジェリアを破っています。まあ、ブルキナファソとアルジェリアがどちらか一方が勝てば、まだ予選の通過はどうなるかというところはこの時点ではわからないわけですが、いずれにせよここでまた勝って勝ち点を1プラスしておけば、まあ、ほぼ当確であろうという両チームです。まあ、ブルキナファソはね、上に行きたいですよね。カメルーンは予選結果はナミビア、ガボン、ケニアというグループに入りましたが、6試合を戦って2勝4引き分け0敗、8ゴール3失点で予選を勝ち上がってこのグループ A に入りました。こういうボール拾えますよね。拾えますね。87分なんですけどね、中盤になっても体力は落ちません。カマラ前線でよくアクセントを作っています。わあ、これは引っ張っちゃいましたね。これはイエローかもしれません。フォエ、この試合3枚目のイエローカードです。今日はウォーメー、チチカマラ、そして今のフォエです。スライディングに行って取って、シャツじゃなくてパンツの方を引っ張ってたいですね。あれば何でも良かったですね。今持てるものがあればね、すり替わったらまずいですからね。決定的なピンチになりますので、はい。ソンゴの声聞こえますね。聞こえますね。ちょっとサラムソンがキープしていたんですが、出たんですか。でもギニアボールのリスタートですね。よく分かりませんでした。
カマラがワンツー狙います。このサラムソー、そしてモハメド・カマラという、左サイドのプレイヤーがカメルーンのディフェンス陣をかなり苦しめています。まあ、メンバーチェンジをして変えてはいるんですけどもね、カメルーンの方も、ノーファウルです。ゆっくり立ち上がろうというカメルーンのプレイヤーでしょうか。スライディングタックルをされたんでこうバランス崩したんですよね。足もつれてしまって、ね、監督のちょうど足元に転がるような形でした。あっと、ヘディングシュートを狙っていったんでしょう。ケモコカマラ、さあこのパントは、相手ボールになります。2対0、ファーストハーフはカメルーンがリードしていたんですが現在は2対2。ちょっと長いですね。少し大事に今せっかくいい、ランからね、動きからいいところに飛び出してきましたよ。今ね、数的にはほぼイーブンという形でしたからね。対してイプアです。途中出場の選手です。71分に投入されました。さてセカンドハーフも、残り時間が少なくなってきました。ミンヤボ、アイボール1回下に落とすとあっという間に相手が来ますんでね、簡単に処理したいですね。ロスタイムに入っています。画面がリゴベールソングです。いやしかし足高く上がりますね。危険なプレーですけどね。そうですね、しかしこれセカンドハーフの後半に入ってもうロスタイムなんですが、動きが落ちたということはないですね。ないですね。この暑さでやってますけどね。ポエが追っていきました。モンション監督、ギニアは気をつけたいところですね。そうですね。またロングスローですよ。間違いないですね。ウォメ、ロングスロー、キーパーキャッチすることはできません。クレアしていきました。ソーマーハ、得点は2対2のままです。アフリカっぽいパーカッションの音が響いています。狼少年兼のオープニングみたいなパーカッションが聞こえてきますが、試合はもうすでにロスタイム、得点は2対2の同点です。はい、形です。決定的シュートとホイッスルなりましたか。オフサイドですか。あ、チャミ、チャミは少し足を削っています。あ、そうですね、はい、オフサイドですね。これを完全に遅れてるんですけども、その後ちゃんとミートブロックに行ってますよね、これまたチャンス、シュートを浮いた。両チームとも最後にそれぞれのストライカーのところ、ゼッケン9番のところに惜しいチャンス、今度はオウラレが外してしまいました。決めていればハットトリックでした、はい、前がぽっかり開きましたんでね、ロスタイムはまだ続いています。ジャックソン号のパントです。うわー、ここまで来ましたね。相手のペナルティエリアのあたりまで来ましたね。普段は蹴らないだけなんですね。そうなんですね。蹴ろうと思えばいくらでも蹴れるんですね、
ここでチャミがフィールドアウトしてるように見えましたね。チャミはもうそのまま冷やしてましたね。もう3人選手変えてしまいましたからね。そうですよね、いいボールでした。もう休んでろっていうことでしょうかね、でもこういうシーン欲しいですよね。ロメがニアサイドに走っていきます。ロメ戻してエチ、ウォーメ、でもチャンス続いてますよね、座ってる場合じゃないと思いますけどね、チャミね。時計だ時計だという形でギニアは引き分けでいいと思ってるようですね。そうでしょうね。2点追いつきましたからね、こっちも時計見てます。カメルーンのさてグナザンヨは果たしてどうか。ファールスローですか、ついに取られましたね、足が上がったとファールスローだと。画面がまたこの大事な場面に来て動揺を見せております。申し訳ありません、国際映像ですので若干ではありませんね。半分以上画面がちらついていますが、これ最後のいいところですからね、ウォーメーカットした。いやこれもディフェンダー顔で受けました。スローインです。ロングスロー、キーパーディフレクティング。でもあのニアサイドまで届くとやはり嫌な形になりますね、ロングスローがね。今選手時計してないんですが時計のある位置をポンと叩きましたね。レフリーにもアピールしてます、3つですか。タイムアップですね。タイムアップのホイッスルです。カメルーンとギニアの一戦はドローに終わっています。